クニです。どうも超人です。今日は2人からご報告がございます。この度私クーニンと糸井さんは11月3日 MBS ラジオ秋祭りの野球イベントに出演が決まりました。じゃあ伊藤さん、はい、このイベントなんですけども MBS ラジオ秋祭りは、はい、日本一物が売れるイベントとして有名です、ね、日本一、はい、でこれは11月3日の大阪市長井公園、はい、長井公園、わかりますよ、わかりますよ、はい、で開催されて、はい、メインステージではなんと MBS のラジオのパーソナリティを務める方々が出て、はい、でその周りには出店ブースが立ち並び、はい、延べ4万人が参加するという4万人です。めちゃくちゃ人を溢れますね。その溢れます。でそこでもう日本一こう理解がされるらしいです。される中でその会場の隣に野球場があるんですけども、野球場で、はい、何しましょう。今回の野球イベントなんですけども一部二部制となっています。一部が少年野球向けの野球教室となっておりまして、二部が来場者参加型のイベントとなっています。一部の野球教室は11時頃から、はい、そのイベントがあるんですよ。いやー楽しみ。イベントは、はい、結構分刻みなんですけども、まあ、アップキャッチボールバッティング守備練習とかが、はいはいはい、その会場内で行われまして、マウンド付近ではスピードガンコンテスト、まあ、これは結構ガチめのやつです、はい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 、スピードガンコンテストで優秀な成績、はい、要は速い球を投げた上位3人ぐらいとですね、はい、糸井さんが対決するという企画がございます。対決っすか。僕が、はい、負けるわけにはいかないじゃないですか。はい、なので、わかりました。その速い子と、はい、糸井さんがバッターで対決、はい、っていうことをしようと思ったんですが、え、違うんですか。違うんですよ。え、運営から NG が出ました。なんで球場がですね、はい、狭くて隣の出店ブースとかに打球が飛んでいったら危ないやろということになりまして。そんなに狭いんですか。狭いらしいですよ。いや普通の球場したら広いかもしれないですけど、糸井さんクラスの超人視野では狭いですよ。やめてますから。もうやめてても今筋トレ続けてるじゃないですか。え、打つことはできないんですか。打つことはできないです、なんでじゃあ何で勝負。ちょっと特殊なんですけど、はい、スピードガンで速かった子がバッターになって、はい、え、あ、投げて速い子がバッターになる。バッターなんですよ。で、はい、糸井さんがピッチャーするっていう。その子たちも肥やすかもしれないじゃないですか。そこに関しては運営は大丈夫、大丈夫なんですか、はい、って言われたんですね。嬉しいんだか悲しいんだか分かんないですけど、でもそういうね、野球これからね頑張っていこうという子らと対決できるっていうのはすごい楽しみですね。はい、はい、ということなので糸井さんにはちょっと当日、はい、ピッチング準備をしてもらいつつ、ちょっと最近もう何年投げてないやろこれ。いや大丈夫です。糸井さん、クーニン TV でもご紹介しましたけど前回投げたじゃないですか。え、球速も120キロ以上多分出てましたし、スライダーにフォークボールに、ダメ。ちょっと僕がキャッチャーもさせていただこうと思います。ぜひお願いします。なんでですね、はい、このイベントぜひ皆さん参加して、はい、糸井さんへの挑戦権を勝ち取って、はい、ぜひ僕たちバッテリーと対決しましょう、対決しましょうということでね。で参加者はですね糸井さんのサイン写真撮影会も同時に行われますので、はい、ぜひお越しくださいということになります。はい、もちろん2部からは来場者参加イベントとなっているのでその日の当日参加が可能と。秋祭りの隣に会場がありますから皆さんふるってご参加ください。ファミリーキャッチボールで、まあ、初心者向けのイベントがあるって感じです。で初心者向けのこれから野球に興味持ちそうなファミリーの皆さんもですね、うん、ぜひ参加していただいて、うん、まあ、トスであったり初めてのキャッチボールであったりというところもそのフィールド内でできますから、うん、まあ、グラウンドを体験する、はい、初めてのボール打つ投げるを体験する、はい、そういった、まあ、見るやるいろんな楽しみがありますから、うん、ぜひそこにですね皆さん来てくださいという、はい、そういうお知らせでございました。ということで糸井さん楽しみですね。はい、はい、楽しみですね。改めてですね11月の3日、はい、MBS ラジオ秋祭りの野球イベントとして、はい、大阪市の長井公園の隣にある球場でイベントが開催されます。いや皆さん、一緒に野球の楽しさ伝えたいと思うんで、一緒に戯れたいなと思います。皆さん来てください。ありがとうございます、はい、本当にね野球は楽しいスポーツですから、はい、これから の、 少年少女たち、野球を続ける人口を増やすためにもね、はい、
ぜひこのイベントをきっかけに野球を始めてください。そして始めてくれてる方はですね、井上さんを抑えるためにですね我こそはという方はぜひスピードワゴンコンテストにご参加ください。ということで2人からの今日の報告は以上でございます。井上さん、ありがとうございました。ありがとうございました。当日会場で待ってます。待ってます。仲間とあの場所めがけ、朝眠い目をこすって出かける、玄関出る前肩にかけてぐ、気持ちと道具詰め込んだエナメル、半端なし命かけた分、フォーシーズン服は汗だく、気持ちは負けたくないから駆け出す、あの土の上で輝く。